何万だぶ何万だぶ。お役人はまだ来てへんの？新選組がやったんとちゃうか？それやったら近くにおるやろ。やっぱりそうぜよ、わしじゃ。俺、土佐の島田裕平。おんし、今日に来ちょったかい。島田裕平は口の軽い男じゃったき、面倒を起こす前に始末する必要があったがです。お前が島田をやったのか？だがわしは敵じゃありませんよ、龍馬さん。あんたとやり合うつもりはないき、今夜ムクロガイに来ていただけますか？ムクロガイ？場所は寺田屋の人間に聞けばわかります。俺に何の用だ？来ればわかりますき。では。せやけど、アンさん、ムクロガイなんかに何の用でっか？お呼びがかかってるんだな。お呼び？ほな、やっぱり遠くから見るだけですまんのでっか？ああ、人に会うことになってる。ま、そんなとこや思ってましたわ。そういや、なんでムクロガイって呼ばれてるか知ってまっか？ほんまは六門町っていう土地なんですけど、かなり昔に洛外で一番大きなお寺があったらしいですわ。そこに高名なお坊さんがおったようで、不治の病にかかったもんや夜逃げしたもんを大勢世話しとったようです。それから数年後にどうやら流行り病がそこで見つかったようで、お寺の住人みんな土に埋められたらしいんですわ。実際あそこの土掘り起こしたら山ほど骨が出てくる。そんで通称ムクロガイって呼ばれるようになったんですわ。今じゃ無法者のたまり場です。アンさん、長いはせん方がええで。そろそろ見えてきましたで。手間かけさせたな。お帰りはどうなさります？なんとかする。あんたは帰ってくれていい。へい。ここに何の用だ？有賀に置いてけや命は勘弁してやってもいい。腰の門を捨てろ。俺は坂本龍馬だ。編笠の男に呼ばれてきた。そん男はわしの客ぜよ。なるほど、お前だったのか。いいぞ、兄弟も一緒ってことか。
さあな。いざ。久しぶりぜよ、筆頭。一年前のわしとは一味違うき、よう見ちょれ。1年前の剣とは殺気が違う。土佐抜けてから大勢斬ってきたということですか。さあな。何の真似だ。今のあなたをこの目で確かめる必要がありました。1年ぶりに会う人間をそのまま竹地先生のもとへは通せませんき、ご無礼をお許しください。やっぱり兄弟もお前と一緒に今日に来てんだな。ええ、ですが今の先生は例の新選組にしつこく狙われる身、人目をはばかっております。兄弟はどこにいる。このムクロ街の一番奥で筆頭をお待ちです。案内しちゃもらえないのか。ええ、わしは今もあんたが嫌いですき。ふん、なるほどな。兄弟なのか。よう、見違えたな。ああ、伊蔵が試すような真似して悪かったな、龍馬。今今日の町で人に会うのはえらく用心がいるんだ。いや、それより兄弟はいつ今日に。何言ってんだ。お前が来るよりずっと前からだよ。もっと行け、龍馬。お前と飲むのも久しぶりだ。今今日にいるってことは、まさか兄弟も土佐を脱藩したのか。あれから土佐で何があった。おやっさんが死んだあの日から。まず言っておくが、俺は土佐を抜けたわけじゃない。それどころか身分を格上げされたんだ。格上げ。ああ、今の俺は土佐藩京都留守居役だ。白札格子から上司に格上げされた上でな。あんたが上司にだと。全ては1年前お前が土佐を抜けてまで俺を救ってくれたおかげだ。金の塔は生き残り、それを後ろ盾に俺はあの土佐の老人たちと手を組んだ。何？それじゃ兄弟はおやっさんを殺した黒幕かもしれない連中に頭下げたってのか。ああ、そういうことになるな。聞いてくれ龍馬、今重要なのは土佐だけのことじゃない。俺は日本全体を変えなきゃならないと考えている。つまり倒すべきは土佐藩よりもそのさらに上で階級支配をする徳川幕府だ。
幕府を倒す。ああ、それが俺とおやさんが目指した先にあるものだ。だから俺は土佐の老人たちに下ってまでこの京に来た。龍馬よ、これから時代を動かすにはやはり帝のいるこの京だ。幕府を倒そうって勤王の志士たちが日本各地から集まっている。彼らは帝を中心として倒幕勢力を増やそうとしているんだ。それこそが勤王なんだよ。兄弟は本気でそんなことができると思っているのか。ああ、だが俺だけじゃない。おやすさんもできると考えていた。徳川300年の階級支配は衰え始めてる。黒船の脅威が日本中の勤王志士を奮い立たせたんだ。今しか幕府を倒す機会はない。俺はな、龍馬、京に来て以来倒幕に向けた朝廷工作を仕掛けている。おかげで幕府は俺を見つけて殺そうと躍起だよ。それでこんなとこに隠れてるのか。まあな。だがそれより龍馬、お前はこの一年どうしてたんだ。俺は今もおやすさんを切った覆面の男を探している。あの時のあいつの剣さばきを手がかりにしてな。あの剣の達人だったおやすさんを切るほどの腕、そのくせ主だった大流派にはない剣筋、それでたどり着いたのが天然理心流だった。天然理心流？江戸近くの司令官という道場でのみ伝承された流派だ。使い手はそう多くはない。そして今日その流派の人間の所在が分かった。どこなんだ？新選組だ。新選組局長近藤勇が今の天然理心流宗家だ。新選組だと？それじゃあの近藤勇が土佐まで来ておやさんを殺したってのか？いや、天然理心流の使い手は近藤一人じゃない。新選組幹部の大半が天然理心流の使い手なんだ。俺はその中に例の覆面の男がいると見ている。なるほどな。だから俺はそいつを見つけ出すために新選組の懐に入り込むつもりだ。なんだと？龍馬、お前今なんて言った？俺は新選組に入隊する。お前、自分が何言ってるか分かってんのか？もう決めたんだ。情報屋を使って調べられることは全部調べた。この先覆面の男を追うには他に手がない。ダメだ、危険すぎる。お前は俺と一緒にいるんだ、龍馬。今の俺の力ならお前が土佐に戻れるようにもできる。もうこれ以上おやさんを殺した犯人を追う必要はない。復讐は忘れろ。それに新選組に入ったとしてどうやって覆面の男を特定する？顔もわからん、声もわからねえじゃどうしようもないだろう。一度は命をやり取りした相手だ。そいつと生き死にかけて切り合ってみりゃわかるはずだ。何意地を張ってるんだ、龍馬。考え直せ。勤王島に戻って俺と一緒におやさんの志を引き継ぐんだ。おやさんだってお前にそれを望んでるはずだ。おやさんはお前に言ったはずだ。俺と一緒に土佐を変えてくれと。
言いたいことはそれだけか。たけしさんよ。龍馬。どんな理由があろうと、俺はおやっさんを殺したかもしれねえ奴らと組む気はねえ。なんだと？あんたは目的のためなら誰とでも組んでどんな手でも使うってのか。龍馬、土佐を変えるにはまず幕府を倒さなきゃならねえんだ。一介の豪士がそれをやるには手段なんか選んじゃいられねえ。そんなこと土佐人のお前ならわかるだろ。そんな話してんじゃねえよ。死んだおやっさんに胸張って土佐変えるために頑張ってますって言えるのかって聞いてんだ。どうなんだ、答えろ。俺はおやっさんに胸を張れるさ。何恥じることなく堂々とな。なんだと。逆に聞くが、お前がしてることはそんなに誇らしいことなのか、龍馬。今さらおやっさんを殺した犯人を見つけ出したとして何になるんだ。そんなことしておやっさんが喜ぶとでも思ってるのか。そんなことだと。ああそうだ、おやっさんはな、新しい時代を託すため俺たちを導いてきたんだ。自分が死んだ後の復讐のために俺たちを育てたんじゃねえだろう。違うのか、龍馬。意地になるな。俺らがすべきことはもっと他にあるはずだ。じゃあ忘れろっていうのか。あんたはおやっさんを殺した奴のことはもうどうでもいいっていうのかよ。俺だって忘れられるわけがないさ。だがもっと大事なことがあるというだけのことだ。今度会う時には兄弟って呼べないほどあんた遠くに行っちまってるかもしれないな、龍馬。俺はあんたみてえに人間が器用にできちゃいねえ。おやっさんが誰になぜ殺されたのかをどうしても知る必要があるんだ。それが分からない限り、ほら一歩も前に進めやしねえんだ。